倫理法人会竹中美春事務長。はい。たくさん振っていただくので多いるので。はい、さあ喋りましょうか。皆さんおはようございます。田無倫理法人会で今期から事務長のお役を一生懸命精一杯務めております。竹中美春でございます。普段ちょっとのほほんと生きておりますんでね、皆さんの前でお話しできることがあるのかなとちょっと不安に思っておりますが、最後までお付き合いいただければ幸いに存じます。よろしくお願いいたします。まずですね、私というものがどういうものなのか、皆さんお酒の飲む席は知ってるけどお酒飲んだらどっか消えて帰っていく謎の人やということで謎だと思いますので、ちょっと自己紹介を兼ねてございます。私の生い立ち、すみません、会長ありがとうございます。生い立ちとか自分史をちょっとお話しさせていただくのがセオリーといいますか一番いいのかなと思うんですけども、人生いろいろでございます。人生いろいろ歌うな歌うとったから人生いろいろでしてね、ここでちょっと今お話しさせていただくことによってちょっと泣きたい気分になるかもしれない。珍しく泣きたい気分になるかもしれないし、ちょっとしばらく寝れない夜を迎えるかもしれません。ちょっと少しの成功体験だけ持って夜より明日はちょっと傲慢になってしまうかもしれないんですよね。そうなると私ちょっと幸せじゃないんです。それは過去なのでね、しばらくちょっと過去を生きる私になってしまうので全く幸せじゃないので、今思う私の幸福論、過去はこだわらず、未来は、不安がらず、今をとりあえず一生懸命生きる、これが私が幸せなのかなと思ってます。帰れない過去にね、縛られても何も帰れないし、寝れない夜は次の日は10歳ぐらい年取ってやってくるモーニングセミナーにやってくるって先ほど言われました。あれそうでしたか若く見られると思ってたら10歳も年取って見られたようですがびっくりしました。ようなのでちょっとねいろいろ体験談をお話しさせていただくのがいいのかなと思うんですけど、消化できてないものもたくさんあるのでそれはすっかり消化してすっきりしてからお話しさせていただく機会があればと思っております。で私は幸せではございませんと今お話ししました。この一文ちょっとね自分で原稿を見てねちょっと引っかかったんです。自分が幸せでないってこれでいいのかな、なんで引っかかるのかなってちょっと考えてね、あれこれって考えたら利他じゃないっていう意味なのかなって一生懸命考えました。でもねそんなことないんですよ。まず自分は幸せでないと、自分が幸せであって自分が満たされないと隣の人のことも考えられないし、でまず自分が幸せでないと多分人のことが気になる。あれ違うんちゃう、それ違うんちゃう、その一方手出たん違うんちゃう、そのやり方違うんちゃう、これ正しいんちゃう、受付ってそうちゃうみたいなねそんなことを思ってしまうんです。それってね多分自分が満たされてないんで他のことが気になるんだと思うんです。そういう時ね私いつも自分の中で決めてます。人が気になる時はまず我を疑えと、自分の状況を疑えと、今幸せじゃないんじゃない、何かいっぱいいっぱいになってない、何か無理してない、窮屈じゃない、その時は必ずまず我を疑うようにしてます。でその考えて合ってるのかどうなのか、自分のことばっかり考えてるんじゃないかって言ってちょっと引っかかるとこがあったのでね、先日ですね基礎講座の資料メールのところにそうしたのお言葉がありましたので間違いじゃないなっていうふうに思いました。真に正しいことはまず我が救われ、それと一緒に人が救われることではならぬということがありました。これで私が今ちょっと思う幸福論については間違いじゃないねなっていうので腑に落ちました。このままちょっと突き進めば、人生いろいろのゴミもきれいに片付けられるんじゃないかなと思っております。こんな感
紹介になってないので、私の名前の由来をお話ししようかと、先週に続いてと思って名前の由来にしようかとよくよく考えたら、私の名前の由来も大してなくてですね、父のお世話になった方がこの名前がいいんじゃないっておっしゃったらしいんです。で、つけていただくようにお願いしたら、この名前がいいんじゃないっていうおっしゃっていただいたお名前の字面がすごい気に入ったみたいなんです。でも父は最終的に俺がつけるって言ってひっくり返したのが私の名前です。はるみっていう名前をひっくり返してみはるになった、ただそれだけです。名前の由来もなかったです。残念。自己紹介なしです。普段ですね、社会保険労務士業を営んでおります。社会保険に関するですとか、事業の上に必要な労務関係の、労使関係のトラブルの解決とか、リスク回避に関してですとかのお話とか、重要な人に関する、サポートを、企業のサポートをしております。で、個人的には個人の年金相談、ボランティアの、ね、領域に近くなってるんですけども、障害年金、長い間引きこもりでこもっておられた方が出てくる第一歩目にちょっと携わるようなお仕事もさせてもらっています。知り合いの、心療内科医の先生から本人が、障害年金の手続きをしました。でもちょっと国からもらえないですっていうふうな判断が出たとか、他の事務所にお願いしたら1ヶ月何も動かへんかったらクローズですって言って、それ以降電話も出てもらえなくなりましたとか、そういう感じでソースが来ますので、携わせてもらう時があります。まず一歩ですね、出てくる時なので、ご本人さんと家族さんの中で家族でまずそれで本当にその子がいいのか幸せなのかっていうことで、小さいコミュニティの中でね、日々ちょっと喧嘩になったりしてますと、この子本当にこんな障害年金もらって、企業に勤めた時にこういう年金をもらってますっていうので、クローズって言うんですけど、専門用語でお話し、それで就職してバレることあるのかなとかね、でこの子障害で抱えて人生歩んでいいのかなっていう家族さんのご心配がメインになって、家族でずっと喧嘩してますと、1週間喧嘩して結論が出ません。でもご本人さんこもってる間に何かしていけないといけない、生きる術を見つけないといけないと言ってインターネットで見つけられることが多いようです。障害年金もらえるに違う、ちょっとやってみたいねっていうので、まず反対があってなかなか進まない。でやっと理解入れて進んでもちょっとなんか国から降りない、あなたはこの等級に該当しないとか、この要件に該当しないとかって言って降りないっていうところが出てきて、まずご家族さんとの面談に入らさせていただきます。クローズとして、そういう受給されていることが世間に隠してても隠さなくても世間も温かいので大丈夫です。すでにもう何人の方の手続きも取らさせていただいてますけど、そういう、受給歴が判明したこともないですし、ご安心くださいという形で、まずお母様お父様と 2,3 時間面談させていただいて、あとご本人さんとご面談させていただく機会があります。引きこもってる間になかなかやっぱり人は人で傷ついて、新たな人との出会いでその傷は癒されるんじゃないかと思ってるんですけど、その機会が10年20年、お会いさせていただいた方は、17歳高1の時に、進学校に行ったら周りがいっぱいもっとできる子がいてて、どうしても苦しくてついていけないからこの学校が辞めたいと母親に訴えたけど辞めさせてもらえなかった。中学校1年生の時に、すごいアトピーをいじめられた。でもどうしようもできなかったけども、ずっとそれで1年2年やっぱアトピー性皮膚炎もいじめられて、そこから表に出られなくなった子、その子たちが出てくるのは17年後18年後、一番長い人で20歳で引きこもって出てきたのは40年後60歳、母親が80歳でこの子の将来どうなるんだろうっていうご心配で出てこられたご相
させていただくと、出会ってない、いろんな方と会ってないっていうところもあって、お話の戻るのは17の時、13歳の時、20歳の時、その時に戻ります。で、あの時ああしてくれたら、その時どうしてくれたら、こんなことじゃなかったのに、こんなに苦しい思いをしなかったのに、こんだけ苦しい思いをどねんかして国でも認めてもらえたら、障害年金、国が認められて、あなたしんどかったね、障害年金の受給つながったらね、この言葉よく聞かれるんですよ。これがもらえたら、私のあのしんどかった思いは認められたような気がする。なんかちょっと違うような気もするんですけどね、普通に聞くとね。でもそんだけやっぱり何かに認められたかったんだな。で、本当は、人と会ってたらね、今日はありがとうとか、これしてくれてありがとうってお言葉とかもかかるから、それでちょっとなんか救われたりするんだと思うんですけど、それが遮断された状態であったら、出てきた瞬間に、障害年金がもらえたら、このしんどさが認められたような気がする、国が認めてくれたような気がする、じゃあ国が認めてくれたような気がするかもしれないから頑張ってみたけど、もらえなかった、もらえないということは認めてくれないからもう無理です、これがもらえないならもうちょっと死んでしまった方がいいかなとかいう言葉もお聞きします。なので全力で支えるようにサポートするように頑張っております。そんな形でボランティアの本来はそこで時給ができたらちょっと請求させていただいて私の仕事になるんですけど、力尽きてましてねご相談業務でだいぶ力尽きてすいません手続きを他の人にお願いしますと振ったりするので、なかなかボランティアの勢い出ないんですけど、そんな業務をしております。で、今日は私が倫理に入って大切なことを学ばせていただきました。2021年6月のある日に大阪の会場にちょっと来てって呼ばれました。何かあるからちょっと来て、夜です。ちょっと行ったらこの紙書いてハンコしてって言われました。いいんです、いとこなのでいとこがとある会の副会長しておりまして、全く知らなかったんですけど呼ばれましてハンコして入りました。で、ちょっと吹田なのでなかなか通うのがしんどいので、せっかく加入したので通える範囲ならでどこか行けるとこないかな、奈良なのでね、行けるとこないかなと思って行かしてもらってます。行き出すとね、竹中さんここにハンコしてっていうまだハンコがありまして、私はプチ加入をしましたなぜかでもいいです。面白かったでね、加入したからにはこの組織がどういう組織なのかをずっと見たかったんで、ずっと入らせていただいてからね、どうやって運営されてて、仕事柄ですね、どういう形で動いてるんだろうっていうのをちょっと皆さんにリサーチしながらね、ちょっと研究してるとね、あの人やから頑張れる、あの人のためならできる、あの人を何とかしないとっていうお声をすごく聞いて、そうなの、あの人とかこの人とかその人ってどんな人なの、そんな人で頑張れる人ってどんな人なのって最初ね研究させてもらったんですよ。あの人のこと言ってる、あの人どんな人やろ、この人のこと言ってる、この人どんな人やろって研究してたらね、私その当時、今もです、社労士以外に別のお仕事してます酒労士です皆さんご存知ですか。サーシ酒労士、酒に変わっております。酒労士活動をね、今よりもものすごく頑張っておりまして、抜く時はない、抜く時はない、毎週酒労士活動に勤しんでおりまして、この中ですが大阪は安く泊まれたので新地で飲んでおりました。3時まで飲んで、タクシーが5000円以上、5000円超えた半額なのでね、それで1万円でその辺に着きました。夜中の3時ぐらいです。寄っております。いいかローソンでちょっとチューハイも買いまして持ちながらもう寄ってます。道すがら歩きながらチューハイガーッと飲んだら4時です。なんかロイヤルでやってたなと。
ロビーでちょっと座って寝て、なんかガサガサしだしてこっそり隠れて寝て、5時、もうちょっと寝てよ、まだ怖いわ、長いしてるけどいかんとで6時前に上がってきたら、さっきまで信じておりました。ローソンでも缶ビールの缶チューハイ飲んでました。その私に「メアリちゃん、よく来てくれたな。酒臭ないから大丈夫」入り口で「ありがとう、よく来てくれてありがとう。なんかよう来てくれたな。元気？忙しいのによう来てくれたな、ありがとう。」すごいありがとうって言ってもらえるんですよ。びっくりしたんです。あれ、私飲んでて、さっきのみなせぎでもなんかうだらうだら飲んでたのに、あれ、爽やかにありがとうって声をかけてもらえる。こんなにありがとうのシャワーを浴びたことがなくて、でちょっと片付けるのに紙を配布物を持ったら「あ、持つわ、ありがとう。」ちょっと運んだら「いける？持てる？手伝おうか？ありがとう。」どんだけありがとうって言ってもらえんねん。ちょっと待って、私こんだけありがとうって人に言えてるかな。すごい気になってね。で今もするんですけど、ちょっと回ってない同業者の事務所に組織が回るような感じでお話っていうか、ちょっと入らせていただくことがあって、ですごい新しい団体に入ったら、あの人やったら頑張れる、この人やったら頑張れるっていう声をすごい聞くのよって若い20代の子に話して、ちょっと研究してみたら、なんかね、物持って渡したらありがとうって言ってもらって、行って入り口に入ったらありがとう、よく来てくれたねって言ってもらえる。すごいと思わへん？あれじゃない？あの人のために頑張れるってあれじゃないって私は思ってるね。多分あれやと思う。若い子もそうかもしれん。私もそんだけありがとうって言ってもらったら頑張れると思う。明日も頑張れると思う。でもね、竹中さんも言ってくれてるのよ。そうなの？私言ってる？竹中さん電話取って「竹中さん電話です」って言ったら「ありがとう」って一言言ってくれてます。そう言ってもらったらってつなごうって思う、気持ちよくつなげると思う。でも竹中さんの分析通りやと思う。私たちがここで頑張ろうと思うとか思えるのはその言葉があるからですって言ってくれました。多分ね、10年前の私なら電話取ってもらったら忙しいのでって言ってたと思う。ってで、竹中さんあれですか？そうや、その通り。究極のせっかちさんでした、私。物は無駄が嫌いで、歩いてるのも早いと思います。食べるのも早いです。読むなんていうものはもう無駄を省いたら一直線に結論に行くので、その方がみんな幸せだと思ってたのです。早く終わって早く帰れるやん。早く帰った方がみんないいやろ。だから無駄を省くために私の無駄まで省いてました。で、究極のせっかちのエピソードで言うと、毎朝ですね、自動改札タッチして体が先出るんです。はい、タッチして毎朝ピンポンピンポンってなって戻ります。毎朝です。買ったって思ったんですよ。自動改札に買ったって毎回朝思ってたんですけど、また戻ってるので全く効率化は図れてないんですよね。戻ったピンポン戻った、また買った、違うって言って走りまくってました。そんな感じで今日も進めておりましたので、とかいいとかしか言わへんし、それって無駄なんちゃう、それって意味ないんちゃう、それってないんちゃうみたいなことをいっぱい言っていったので、なかなか厳しい、怖かったと思います。でもここでいろいろ分析させていただいて、来てくれてありがとう、もらってくれてありがとうの言葉をすごいたくさんいただいて、これじゃないといけないんだなって私自身も思います。ただ普段せっかちなので忘れるんです。はい、業務の途中で電話かかったりメール
かけて、この資料くれますかって言われたら、使用目的はって LINE で返す。何に使うのっていうことですよね。この目的はって、その一言だけを返そうとするんですよ。やばいやばい、私やばいやつやと思って一回読み直す。違う、何に使うの、どんな風に困ってるので、返した LINE 見て、夜見て、あ、やばいっていう時はでもね、その方の LINE でおかげさまで業務がスムーズに動いておりますので、おかげさまで今日のこの仕事は順調に進みました、おかげさまですっていうことだけは足すようにお話しさせてもらってするようにしております。倫理に入って本当に大切な宝をいただきました。毎朝ですね、素敵なニット帽をかぶって受付に来ていただきます。受付に立っていくと、で、おっかないさんの旅行とゴルフ以外は解禁で来ていただいております。ありがとうございます。お姿拝見すると今日もモーニングセミナー順調に終わるわってほっとします。またアテンド担当やんって言って片付けた後のフロアをそーっと歩いて、ボソーっと一言言いながらボソーっと歩いて、またアテンド担当なってるやんって言いながら外に出ていって、ゲストさんにすごい柔和な雰囲気でね、ブラックサンダー知ってるから始まるゲストさんへのアテンドをしていただいてます。思わず横で聞きながらもう一口って言ってしまいそうなアテンドを毎回担当していただいてます。ありがとうございます。現職好きやな。ちゃうちゃう現職好きやなじゃ現職似合うなって思ってたら、とある夜道で、私さ、最近服さ選ぶ基準変わってきてん。そうなの？現職好きなんちゃう？違うごめん。現職好きなんちゃうねやって思ったらね、この服着たらみんな元気になるかなと思って、それで選ぶようになって、服選ぶ基準変わってきたわってぼっそり私につぶやいてくれました。そんなこと考えて選んでくれてるんや、ありがとう。知らんかったね。知らんかったね。次は花見やね。花見いかんなんな。次はあれやね、焼き鳥食べに行こうか。あれせんなんなって言いながら、元あったところに片付けができない私たちに、ちゃんとパズルのように元あったところに片付けて蓋閉めてワゴンをしていただいてる。見てた、ありがとう。そんな感じで皆さんに支えられて事務長の仕事もしております。せっかちさんが出てきて、そんなことしても無駄やんっていう言葉をたくさん吐いたと思います。はい、そんなことしても無駄やんっていうことをたくさん書かせていただいたと思います。それでも今期半分過ぎました。事務長の仕事をどこまで務めてこられたのは皆様のおかげだと思っております。忘れてたからすいません。ちょっとね、講話っていうのを今朝まですっかり忘れてましてね、そうなんです。原稿と締めまでは考えたんですけど、中身全然考えてなくてびっくりしてね、あれやばい、こんだけ言おうかなと思ったのがすっかり飛んでしまいまして、飛んでしまったので元に戻ります。先ほどお話しした今を生きるのが幸せじゃないかなと思って、過去にとらわれず未来を怖がらず今を生きるのが一番いいかなと思ってたんですけど、なかなか難しくてね、同じ状況に、出会うとなんか人って生理学上緊張するみたいですね。また同じことが起きたので、戦うのか逃げるのか、どうしよう、どうそうかっていう判断が起きるみたいで、体験がちょっと同じような体験になると体をグッて硬くするみたいです。
かちょっとその辺が出てくるようで、なかなか今を生きるのが難しい、で仏門に入らなあかんのかな、これを手に入れるのはって思うぐらい、修行行こうかなってちょっと思ってたりするんです。ちょっと消えてたら修行に行ってると思ってください。なかなかね、それができなくて、それがその引きこもりの子たちの話にもつながって、彼らもこの先今を生きたらそんな苦しい思いをしなくても済んだのかもわからないんですけど、どうしても過去の記憶に引っ張られている時があります。で、私自身も全然ポジティブに生きれてる状況じゃなくて、こう見えて結構人見知りもするんです。ご存知でした？はい、人見知りするんです。で、陰キャですし、普段引きこもってます。違う、悶々とちょっといろいろ考えるのが好きで、陰キャです。陰キャしてるんですけど、なのでなかなかその体験から来る同じこと、同じ場面に出会った時にどう一歩を踏み出すかっていうのが難しい、部分があります。私もあるし、その引っこもりの子たちにもあるかと思います。で、そこは私の中でまだテーマが決まってなくて、それをどう乗り越えるかわからないっていう話を、この間とある会場でさせていただきました。そしたらその引きこもりの子たちにもどうやって言葉を届かせるのが難しいというお話をさせていただいたら、答えを1個いただきました。それは相手にどう届かすかじゃなくて、日々明るくおはよう、こんにちはで変わらず明るい言葉で接してたら、それは変わらず変わらないものが目の前にあると気になるらしいんです。それって何ってすごい気になるみたいで、そういううちに目線が向いてくるので、何かしらが届くかもしれないっていうことを教えていただきました。私自身もすごい過去の体験と同じような場面に出会うとちょっと体が硬くなったりするんですけど、それを教えていただいた時に、目の前で明るく原色着ておはようって言っていただくことが私のその形も救われてたのかな。皆さんに朝来て「みはるちゃんありがとう、おはよう」って言っていただくことで、そういう部分も随分救われてきたのかなって思っております。もう終わっても大丈夫誰ですか？自己紹介してない。自己紹介してない？してない。自己紹介しましょうか。びっくりした。あと10分もあった。全然しゃべれなかった。あっちこっち行きました。話があっちこっち行って組み立てたのが全く崩れてしまいました。そうなると時間計算を間違ってあと10分あるようです。自己紹介しましょうか。1900何年1900何年に生まれまして、玉のような女の子やったようです。ビッグベイビーだったようです。はい。でビッグベイビーは抱いてたら重たいと、こんな重たい子を知らんわ、椅子のような子やって言われながらあっちこっちの人に預けられて、重たかったようですね。父も母も抱くのが面倒くさくて重たくて預けられたようです。泣きもせず手のかからない子だったようで、あちらこちらに預けられました。そのおかげでどこでも寝れる素敵な子が出来上がりました。その延長でですね、今でも飲み会が終わりましたらどっかに消えます。それはなぜかと言いますと、どこでも寝れるからです。帰るわって帰ったらその先電車がないのになんで帰っていってんやろうって言われてますが、今こそ寝れるからです。
の幼児体験から私はどこでも寝れる子が出来上がりました。こんな自己紹介でいいんでしょう。で、自己紹介ついでに、この仕事25年してまして、20歳過ぎて社労士っていう仕事に出会いまして、何やろこの仕事、面白い仕事やな。人に携わる仕事で何の仕事やってみようかなと思ったのが20で20歳です。で、20歳から試験に通りまして、25年やっております。どこに着地するのよ、この話。頑張れ。それも言う。今ね、パティシエの話をせえって言われましたので、私の職歴を話しろって言われたんで、そうですね。まず幼い時の夢はケーキ屋さんになることでして、残り5分らしいんです。ケーキ屋さんの話しましょう。ケーキ屋さんになることで、その途中で社労士の仕事を見つけたんです。だから夢は2つありました。2つやろうと。2つやったらいいやん。どっちか選べへんねんと2つやろうって言って、まずパティシエになりました。朝の3時に起きて、朝の5時からケーキ作って、残業時間は月300時間でした。そういう仕事をしてって試験に通りまして、社労士になっております。こんなはずじゃなかった。こんなに長いと。普段気にせず喋れるんですけど、寝らずに喋れるんですけど、こんなに寝ないと喋れるのかと驚いております。すいません、皆さん準備不足が否めないところで、もうぼちぼち許していただきたいかと思います。最後に締めです。大切なことを学びました。本当に人生でこれはありがとう。人生で本当に大切なことを学ばせていただきました。この人に誰がなんでみんなついていくねやろう、この人をなんで男にしようっていうふうに言うんやろう、この人のためならなんで言えるんやろうっていうのを入会して1年間ずっと追い続けて見えたことがあります。よく見ていただいてます、私たちのことで。その都度その都度ありがとう、来てくれてありがとう、これしてくれてありがとうっていう言葉をかけていただいてます。急いで階段を降りる後ろ姿を見てありがとうって言ってもらってます。この言葉で頑張れたんだな、頑張れるんだな。じゃあ私も同じように、本当に来てくれてありがとう、これしてくれてありがとう、おかげさまでした。本日もこんなに拙い子をおかげさまで最後まで聞いていただきまして、準備不足が本当に否めないところが申し訳なくございます。皆さんの時間を奪ったと思うんですけども、おかげさまで今日は終了することができます。本日もおかげさまでございました。ありがとうございます。